ですからね、練習ってね、まあ、140キロ以上の実際のボールは難しいですよ、ね、ランナーが飛び出している、3塁に送って3塁はセーフだ。ここはいいスタート、アルカンタラが飛び出したんですが、自由視点映像、トライクゾーン、鈴木は空振り、そしてアルカンタラはスタートを切ってサードに行きましたが、いやいい判断、今一塁ランナーの上川端もしっかりと二塁に進んでいるというところ、はい、3位なんですよね。ですからこの集中打であったり今のような走塁であったりというところをきちんとできている。あっとショートゴロの間に3点目を取って、そして鈴木健也プロ初打点ということになります。このように万波、このマルチネス、このあたりが非常にこうタイミングが、ここは完全に徳川のホームを盗みました。集中したい気持ちは分かるんですけどもね、かなりいいスタートを切って楽々セーフという、横川とは同い年、同じ高校卒業5年目という万波中正、ここはしっかり抑えたい横川です。いい当たりだ、レフトに上がった、レフトに上がって秋広の頭上の上、そのままスタンドに入りました。マルチネス7試合ぶりの第7号ホームラン。この2人は、ね、何を振っても合うって感じですね。そうですね、